こんにちは、シドニー在住のエリカです。今回はカンタス航空のおすすめのエコノミー席をご紹介したいと思います。チェックインを済ませた後はこちらのフォトスポットで写真撮りました。シドニー国際空港ではたくさんのラグジュアリーショップがあります。今回はシドニーから羽田までカンタス航空を利用しました。ほぼ毎回選ぶ座席があるのですが、こちらの非常口に近い座席です。座ってみるとこんな感じになります。女性の方は大丈夫かと思うのですが、体の大きい男性の方などは右足の部分が当たってくつろげない方もいるかと思います。その際は左側の席をおすすめします。離陸して少し落ち着いた頃に映画を楽しみました。映画の種類が多くてテンションが上がります。私はホラー映画が好きなので、こちらの司令官のシリーズを見ました。シドニーから羽田空港までだいたい10時間のフライトなのですが、 3,4 本映画を見ることができました。途中何度かスナックを提供してくれました。ナッツやおせんべい、プレッツェルが入ったこちらのスナックは美味しかったです。少し経ってから初めの機内食が提供されました。ビーフかチキンから選ぶことができます。今回はビーフにしました。お肉はとっても柔らかく煮込まれていて、トマトとハーブが効いて美味しかったです。この後はデザートが運ばれてきます。こちらのアイスクリームをいただきました。チョコレートがコーティングされていてとっても美味しかったです。少し経ってからこちらのアボリジニの可愛いパッケージに入ったクッキーが運ばれてきます。もちろんチムタムもいただきました。こちらが2回目の機内食ディナーです。ベジタリアンかビーフだったのでビーフにしました。マッシュルームと一緒に煮込んだビーフのお料理で、こちらもお肉がとっても柔らかかったです。あっという間の10時間のフライトでした。見てくださりありがとうございます。旅行以外にもシャネル、エルメス、猫について動画を上げているので見てくださると嬉しいです。